声優の肝付き金田さん死去。ドラえもん、スネオ役。声優の肝付き金田さんが、20日、肺炎のため死去した。享年80。所属事務所が発表した。葬儀は、家族葬にて執り行われた。肝付きさんは1935年、11月、15日生まれ。鹿児島出身。1979年から、2005年まで、ドラえもんでスネオ役を務めたほか、怪物くんのドラキュラ役や、ソレイケアンパンマン、ホラーマン役、子供向け番組、ニコニコプンのジャジャマル役などで人気を博した。同時期に、ドラえもんでジャイアン役の声優だった、立壁和也の葬儀では、肝付きさんが弔辞で大きな声で呼んでみたい、ジャイアンと、祭壇に向かって呼びかけていた。